ぶなくなったの。あと3本切ります。乾杯しましょうか。乾いて体についてこのために我慢した。パワーがいい。じゃあ前のキャンプでやったやつを食べますか。ちょっともうアイスの実フルーツポンチ作っていきたいと思います。フルーツポンチとか小学校の時は食べてて、まあ大人になったら食べんよな。これまずミックスパン、これはね汁まで飲めるんです。あ本当にいいとかじゃない危ないでアイスの実、これがね俺には液体に見える。ダメだ。おい溶けとるやね。アイスボックス、これが氷代わり。お前かろうじてこれで冷やすとほろ酔い。やっぱ大人の特権やからアルコールでフルーツポンチ入れます。はい、シュワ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 。うまっ、さっぱりやね。すごい。順番間違え食前にフルーツ。夏やな、トウモロコシ。いや、ちょっとそういえばまだ今年食べてなかった。あ、そうなの。どうだ？ちい。超綺麗。美しい。めっちゃ黄色やん。甘い。今日はチアやったっけ、マーチングみたいな、ちょっと忘れたけど、マーチングのなんか合宿で人らしい。ちょっと騒がしくなっております、キャンプ場の横が。じゃあ俺これ食べとる間に入会で行こふざけんなよマジで。今日のメインディッシュはこちら、ステーキ用蒸しやばない1116円、いい色ということで、こちらを選ばせていただきました。覚える気のない頃やな。うわやばでけえ。じゃあ今日はこんくらい使います。え。結構使うニンニクとかさ、ね。キャンプするまで触ったことなかったね。新鮮よな、食べようと思ったことない。な。え、それはないけど食べてるよ。
なんかこのニンニクもさ、ホイル焼きとかしたらうまそうだった。そうやな。できんねん今日。いっぱいある。向いてな。明日デートの予定ない？大丈夫？デート。え？そんなキャンプの後のデート体力的に無理。いけるやろ。何歳やっけ？31。そやん。18の時に出会って、もう31な。13年。怖っ。31？怖いよ。ほんまに怖いねんけど、18の時に大学の校庭でフリスビーしてこちらすべて入れるだけです。あらす。はい、これあれやねん、リュックにもなるタークケース。ほんまに背負えるやん背負っと見たことないけど中華鍋のさケース持ってないから欲しくて、でそのタイミングでタークも買ったから、今日はこいつで焼いていきます。火どう？いけそう？あ、全然いけんじゃん。いける？じゃあ焼くか。もこみちの高さから炒め油を、画面外やったらどんな高さかわからん伝わらんけど。ガーリック入れます。うわー、うまそう。いくぜ。いい感じじゃないですか。やばいな。うわ、もう食いたい。もういけんじまな板に置けません。ゃん。贅沢な悩み。うわ、やば。うら、いくらでもいけるぞこれは。いただきます。あ、うまっ。ニンニクやばい。聞いてる？うん。うまっ。うまいよな。柔らか。あ、うまい。ニンニクやばい。柔らかい。うん。ビールは開けたてが一番うまいから。地ビールと肉と相性いいわ。焼き上がった瞬間に飲めるから。毎回一番うまい。